本日みんなの党を回答いたします。みんなの党の結党の精神であります政策の実現に向けた強い思い、愚直に訴え続けてきたお約束ということは、今後みんなの党に所属しておりました議員それぞれに引き継がれて、そしてその実現に向けて私はそれぞれの人が独自の道を歩んでいく、それぞれの道を歩んでいくというふうに確信をいたしております。みんなの党はですね、最後みんなの党らしく、みんなの党に属しております財産については必要な処理をした後国庫に返納するということでありまして、12月に入金予定でありました5億円の政党交付金も含めると12億5000万円を超えるお金を国庫に返納することになると思います。次の選挙は特定の政党に属さず無所属で立候補をいたします。無所属で立候補するということによってですね、私自身の覚悟を示していきたいというふうに思っております。こっち見遠目見えるようにお願いします。ありがとうございます。